はい、皆さんごきげんよう。ドクター完熟篠崎4丁目校西小岩校の小株と申します。どうぞよろしくお願いします。さてですね、この動画ではですわねなんだちょっと今ね、深夜の2時半なのでね、口が回りにくいですね、ごめんなさい。ですわねみたいに言っちゃいましたね。おかまじゃないですよ、決してね。この動画ではですね、東京書籍というね、教科書の出版会社から出ているニューホライズンね、この英語の教科書、中3の英語の教科書のユニット1のね、シーン2です。2番目、ね、前回の動画に引き続き、ユニット1のシーン2のね、英文の解説をしていきたいと思います。よろしくお願いします。さてですね、では早速始めていきましょうね。深夜2時半なのでね、そろそろ私も帰りたいんですね。はい、じゃあ、これをね、終わらせてね、帰って、プハートビールをね、いっぱい飲むわけです。余計な話はここまでです。はい、行きます。1文目、これね、前振りです。前振り。ね。この文っていうのは対話文になっていて、人と人との対話ね。その前振りです。Has Asami ever heard of Joshua's favorite athlete? という文ですね。現在完了の疑問文となっております。Has で始まっていて、ここに過去分詞があるので、現在完了の疑問文ですね。で、何用法かというと、このエヴァーに注目してください。エヴァーね。エヴァーが現在完了の文で使われていたら、ほぼほぼ経験用法になります。ね。エヴァーが入った現在完了っていうのは経験用法なので、なんとかしたことがあると訳しましょうね。それがポイントです。で、疑問文なので、あさみさんはね、here of, hard of ね。hard of っていうのは、これ原型が here ね。聞くね。Here of なんとかで何々について聞くとかそういう意味ですね。なので、あさみさんはね、ジョッシュ君のお気に入りのアスリートについて今までに、エヴァ今までに聞いたことがありますかという文です。もう一回いきます。あさみさんは今までにジョッシュ君のお気に入りのアスリートについて聞いたことがあるかという疑問文ですね。で、ここでね、あさみさんとジョッシュ君の対話のやり取りがされております。一個ずつ見ていきましょう。まず、あさみさんね、Have you ever seen the Paralympic Games? パラリンピックの大会ですね。あなたは今までにパラリンピックの試合、大会、試合を見たことがありますかとね、あさみさんがジョッシュ君に問いかけています。ね、そしたらジョッシュ君が、Yes, I have. 見たことあるよと。ね。パラリンピックの試合見たことありますよっていうことですね。次いきます。あさみさん。Have you been to a Paralympic event? これね、大事です。Have been to で、これ経験用法だと、どこどこへ行ったことがあるという意味になります。もう一回言います。Have been to は経験用法の現在完了で使うときは、どこどこへ行ったことがあるという意味になります。Go っていうね、行くっていう単語がどこにも入っていないんですが、Have been to でどこどこへ行ったことがあるという意味になります。これ非常に重要です。覚えてください。ね。なので、あなたはパラリンピックのイベントね、パラリンピックイベントに行ったことがありますかっていうね、経験用法の疑問文でございます。次いきます。No, I haven't. そのね、イベントは行ったことないんだってね。ね。パラリンピックの試合はいっぱいっては書いてないね。今まで見たことがあるんですが、パラリンピックのイベントにまではね、残念ながらジョッシュ君は行ったことがありませんと。ね。ただし、しかし、But I've watched lots of wheelchair tennis matches on TV. テレビでは、しかしね、イベントには行ったことないんだ。しかし私は、たくさんのね、ロッツオブで、たくさんの、イコールアロットオブですね。たくさんの車椅子テニスの試合をテレビで見たことがあります。ここもね、現在完了の経験用法でございます。もう一回言いますね。パラリンピックのイベントには行ったことがありません。しかし私はね、と。テレビでたくさんの車椅子のテニスの試合、車椅子テニスですね、っていう競技がありますね。の試合を見たことがありますよ、と。こういうジョッシュ君の発言になっております。まだ続きます。I'm a big fan of 国枝慎吾。国枝慎吾さんっていう車椅子テニスのね、有名プレイヤー、ね、の私は大きなファン、ビッグファンで
大ファンって意味ですね。大きなファンってことは大ファンって意味です。私は国枝慎吾さんのオブファンオブ誰々のファンね、大きなファン、大ファンなんですっていう文章になります。そしたら浅見さんがね、Who's 国枝慎吾、 Who's っていうのは Who is ね、誰ですか、国枝慎吾さんとは誰なんですか。浅見さんはね、国枝慎吾さんっていうね、あの有名なパラリンピックの車椅子テニスの選手を知らなかったわけですね。そしたらジョッシュ君が教えてくれてます。 He's a great athlete、 彼は素晴らしいアスリートですとね。で、次大事です。 He's one of the best wheelchair tennis players in the world。 ここ強調したのは大事だからですね。テストで狙われる部分なんです。注意してくださいね。彼は、はい、one of 何々複数形の名詞が来ます。 one of プラス複数形の名詞って覚えてください。それでどういう意味になるかっていうと、何々のうちの一人というふうになります。ワンオブプラス複数形の名詞で、なんとかのうちの一人とか一つって意味になります。つまり The best は、これはグッドの最上級、最も良い、最も良い車椅子テニスの選手ね、最も良い車椅子テニスの選手、世界でって意味ですね。なので彼はね、世界で最も良い車椅子テニスの選手のうちの一人なんですよと、こういう意味になります。この文極めて重要です。もう一回言いますね。彼はね、彼って国枝慎吾さんね、彼は世界で最も良い車椅子テニス選手のうちの一人です。そういう意味になります。次、浅見さんに行きます。 I've never heard of him。 はい、ここも I've っていうのは I have の省略形なので、ハブプラス過去分詞で現在完了と見破ることができますね。で、プラス never、 この never っていうのはさっき出てきた ever に not の n がついた形になります。 not の意味があります。つまり今までなんとかないってことは、一度も何とかしたことがないって意味になりますね。 never は一度もなんとかしたことがないって意味です。現在完了のこのハブと過去分詞の間に never が挟まっていたら、これも経験用法と思って間違いないです。経験用法ですね。なので私はね、彼、これは国枝慎吾さんね、彼のことについて、彼のことを一度も聞いたことがありませんよという否定文の意味になりますね。そしたらジョッシュ君が Really? 本当？って You should check him out on the internetオンザインターネット、これ大事ですね。インターネットでって意味です。本当かいなと。あなたはね、チェック、なんとかアウトで、なんとかを調べるって意味ですね。確認する、調べる、チェックするって意味です。なので、本当？あなたはね、インターネットで彼についてチェックすべきだよ。した方がいいよ。ね。調査をした方がいいよ。調査をすべきですよっていう、こういう意味になります。はい、ではね、すごいね、今実はね、これさっき動画1本撮って2本目で、もうね、この服の中がね、すごいもうサウナみたいになってるので、そろそろ帰りますね。はい、ではね、ニューホライズンの、ユニット1のシーン2ですね、これで英文解説を終わりにさせていただきます。では皆さん、お疲れ様でした。失礼します。